にちは。私の声、聞こえる？怖がらないで。大丈夫。君の味方だよ。私はミュウ。ねえ、君の名前を教えてくれる？いい名前だね。急にこんなところに来ちゃって、きっとびっくりしてるよね。安心して。ここは辛いことや苦しいことを忘れられる世界。誰も傷つくことのない世界。嫌なことはすべて捨てて、ここでみんなと楽しく過ごそう。ようこそ、メイビウスへ。在校生代表、祝辞。在校生代表、2年4組、柏場琴乃。以上、在校生代表による祝辞でした。続きまして、卒業生代表、当時。代表祝辞。在校生代表2年2組。新入生代表響健介。はい。ん？どうしたんだね、君。うわあ！まずいな、あいつ。無理もねえよな。卒業おめでとう。なになに、事件？あの人も。見えてるんだ。僕ら見つめ合って夜空を駆けてゆく。泣かないで君の目に触れ。悲しみのレクレーション、どんなに怖くても君のこと。こんにちは。私ミュウって言うんだ。
だ駅には入れないようにしてるの。外に出しちゃいけないって約束なんだ。行ったそばからこれか。やるしかねえのかよ。クソ、チビ、後で覚えとけよ。声量が命なんだから。でもこれって絶対絶命のピンチってやつよね。うまくいく保証はないけど、ユーにかけてみるしかないかも。いい、よく聞いて。これからユーの中から奴らと戦うための力を引き出す。ユーはなんでこの世界に来たの？教えて。説明してる時間がないの。ユーも現実に苦痛を感じてたんでしょ。誰にも理解されなくて、どうしようもなくて、逃げ出したくてここにたどり着いたんでしょ。聞かせて、受け止めるから。それだけじゃ足りない。全部全部吐き出して。そう、そのまま聞かせて。ここなら他に誰も聞いてないよ。私が全部受け止める。さあ話して。恥ずかしくても醜くてもいい、願いがあるんでしょ。苦しかったね。でももうほら、回った。おい、なんだその姿。それがユウの心の形。この世に二つ同じもののない、ユウだけの力。さあ反撃の時間だよ。ユウの心の力バーンと見せつけちゃって。決まったな。すぐだ。外さない。見せて。うまく決まったな。ローグはメビウスの敵。
覚悟してくれ。次だ。文句なしの戦いだ。なし。メビウスの敵。見せてよ。どんどん行くぜ。変な感覚ね。なんかムズムズする。